こんにちは。以前ですね、眉毛のお手入れの話をしたことがあるんですけど、最近もうやってません。忘れてました。眉毛が長くてすいません。お手入れを頑張りたいと思います。なんか確か4ミリにすると4ミリがいいぞってインターネットに書いてたんで、4ミリにこうカットできる、あの、なんちゅうんでしたっけ、あれ、こうやって切るやつ、あれ買ったんですけど、なんかね、4ミリでやってもね、うまく切れないんですよね。あの、なんかすきばさみみたいになってるの、こうカチッて、あの、すきばさみっていうか、こう4ミリの高さでしか切れないようになる、なんかアタッチメントみたいなのバチッてつけて、それでこうブイーンってやるんですけど、なんかね、うまく切れないんですよね。なんでしょうね、切れるんですけど、すごい時間かかる。何回もこうなぞってなぞって多分切れてるんですけど、それでも4ミリ以上のやつがいっぱい残るんですよね。なんなんですかね、あれ、うまくできてないですね。しかも僕2つ買っちゃったんですよ。パナソニックのやつと、それとなんかパナソニックのやつがですね、ちょっとあのいまいちで、太い毛がちゃんと剃れないですね。僕太いんで眉毛が。それでその後ですね、ニトリのやつも買ったんですけど、安いやつ、それもなんかうまくいかないんですよね。だからあのバリカンのブイーンってやつで4ミリに設定してビーンってやった方がいいんですけど、4ミリの設定がないんですよ。僕持ってるの6ミリと3ミリしかなくて、一回3ミリでジョリってやったらですね、ちょっと短くなりすぎちゃったから怖いんですよね。でもな、4ミリのバリカン買ってもな、まあ、そんな眉毛はいいんです。もう別に僕の眉毛が4ミリになったところでどうてことないですからね。今日はですね、4ミリの話じゃなくて8ストロークロールですね。この前ちょっとやった8ストロークロールあるんですけど、アスネア叩きます。音でかい、でかいですよ。いきますよ。このタンタンタカタカタカタンタンね、これをですね、ちょっとタムに応用してみますか。簡単なのは右手だけ、あの、動かすやつ。これですね。こんな感じでございます。ですね、あとはそうですね、スタート地点変えてみますか。タンタンじゃなくてタンから始めると、右スタートからやると、まあ同じことなんですけど、最後、まあ、4拍にはめるとタンタンでジャーンですね。もう一回いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。これ応用するとめっちゃいろんな応用出てくるので。手順ちょっと覚えてですね、皆さんやってみてください。実は僕この8ストロークロールほとんど使わないんですね。人に紹介しといて、知らないうちに使ってるっていうことはあるかもしれないですけど、よし、ここはちょっと8ストロークロール使って一応やってやるかみたいな、そういう使い方をした記憶がないですね、ほとんど。そうですね。で、まあ、これもまあタムに行ってみますか。もう一回行きますよ。ちょっとスネアだけで、やると。
雑になりますね。スネアのアクセント、あ、じゃない、左手のアクセントはもうスネアで今やってます。右手だけ移動。もう一回いきます。せーの。意外に変わったフィルになるっていうか、今合ってるかな。それでですね、じゃあ三連に当てはめてみるとどうなるか。そうするとですね、今のパターンが、タンタタタタタタタンタンタタタタタタタンですね。シングルで右から始まって交互にやっちゃうと何の変哲もないリズムなんですよ。タンタタタタタタ、あ、間違った。タンタタタタタタタンタンタタタタタタタン。なんですけど、これをですね、8ストロークロールの手順にはめてやるとちょっと変わったことが起きるんですけど、これ難しいんですよね。2個目が角の頭にある、これ右の2個目のところが、角の頭、2拍目の頭になってるんで、そこがちょっと難しいところなんですね。そして手順チェンジして、これは連続でやるとなんていうんでしょう、規則的じゃないですか。リズムだけで聞くとタンタタタタタタタンタンタタタタタタタンって。でも1回だけとか使うと結構かっこいいと思うんですよ。これダブル使ってるんで、シングルだと例えば応用すると、これダブルにするとこうなります。タンタタトタタタン。フレーズになりますね。チャーンタタトトタタタン。一回だけパシッと使って、あと好きなフレーズにつなげるといいかもしれないですね。スピードも出しやすいのでダブルストローク使ってますから。感じで今日はですね、さらっと8ストロークロールのフィルを作ってみました。
いきなり作ってみました。またちょっと8ストロークロール、僕普段あんまりちゃんとやったことなくてですね、意外にやってみると深いなと思うので、またちょっと応用してみたいと思います。ありがとうございました。